後その自分でいて見聞きした中で、今から思えば、あの検証会のね、他のいろんなメンバーさんたちね、はい、こういうのが検証会のやっぱり外読による罰じゃないのかなと思う当たるようなことってある？そうですね、まああのそうですね、まあまあ、個人的にまあそうですね、そういったあの、うん、まあ、会合とか、うん、そのまあ集まりの時しかほとんど思う、まあ、個人的にまあコミュニティがないんですけど、まあ、してあのなんすかな、深いお付き合いはない、まあ、そうですよね、その場だけのまあ形でしかないんで、うん、まあ、あとはそうですね、まあ、子供たち、まあ、その先輩の、うん、まあ、娘とか子供たちが、うん、一緒に来るんですけど、うん、やっぱなんかあのなんか障害とかなのかなっていう、多い、見ましたね。それはよく、本当によく聞く話なんだよね。そうなんです。まあ、動画でもあの体験であると思うんだけど、あの総支隊長がね、はい、四国の高知の総支隊長がまあいろいろこう疑問があったけど、でも浅井先生は正しいっていうその葛藤の中で、いよいよっていう最後の決意は、結局メンバーたちのね、自分 の, あのメンバーたちの子供たちがさ、もう軒並み変だっていう。で、これはやっぱりおかしいっていうね。で、まあ御所にはさ、人知れば魂去り、その身に鬼人に入り替わりて、子孫を坊主っていう、結局は正しいお葬式をしてないわけだからね。倒幕用も否定してるし、そうですね、平成16年までは倒幕用やらせてたんだけどね、うん、まあそれはいい子はないよ、うん、継承がいくら倒幕用しようが、あの検証寺で村松帝堂がいくらやろうが、そんなものは全然ダメなんだけど、でも平成16年からは決定的に倒幕を否定したからね、浅井さんが。その時にあの松元日人氏、はい、あの一回つきゃあの立ち会ったんですよ。何の時に？葬儀の時に。ほう、それ相当昔だよね。はい。で、うん、あの僕が一応その駅で待ち合わせしてて、ほう、でそのバッグを持つ役係っていう、っていうか、すごい生き証人みたいなもんですか。ねえ、そんなことを体験した人なんて、だうんと若い頃でしょ、じゃん。はい、そうですね。ねえ。10代。だよね。はい、へえ。で、まあ一応、あの、まあとりあえず、もし断られたらいいからって。一応、その、持つ役として。役として、駅で待ち合わせして、来たらお迎えして、で、車に一緒に乗って、仮装場所に行ってっていうか、へえ、立ち会いで、すごい。でも僕思ったんですけど、周りの雰囲気から見るとやっぱり厳重かなわなかったんじゃないですか。何何厳重、まあ厳重と、そう、厳重見たの？いや、僕見てないです。あ、まあ一応まあ近くまで行ったんですけど、みんなのその表情、表情がね、感じが、うんっていう、こう険しい顔してるわけだよ。なんかあんまいい顔してない、いい厳重に迎えられたっていう。なるほど、そういう雰囲気じゃないってことね。じゃなかったんですよね。あ、それはわかるよね、見てて。なんかこう覗いた顔を見たってことでしょ、失言とかさ。あ、じゃなくて、まあ、多分見た人いるんですけど、僕は見てないんですけど、うん、僕はその親戚の関係者じゃなかったので、うん、だからまあ、一応そういった立ち会うのも、勉強のうちだから、だから二次的に見たってことでしょ。そうです。その失言を見た人の顔をこう見ていた。そうですね。そうですね。で、反応で。いや、わかるよ、それはね。みんな重要が、だって、本当に成仏してる人だったらね、おーって、こうなるわけですよ。そうですね。あ、それがこう。っていうか。ん？っていうようで。えっていう。そうですね。なっちゃいけないけど。いや、それは真実のとこでしょうよ。まあ、一概にね。まあ、その人の真実もある。あるし、あの、西観商人の仰せからすれば、臨終のその、凡夫の見たね、臨終の層の判断だけで、どうのこうのってのは、まあ、一概にはね、言えない部分もあるけど、いやー、でもすごい体験持ってるわね。そんな松本日人氏と接触があったなんていうのはね、めったにないですよ。まあ、それからちょろちょろとしてはいなくなっちゃいますからね。うん。その後、なんかよくわかんないうちに。多分そうですね。そうですか。